はい、次の質問です。私が使用しているロットの硬さは M、ミディアムですが、村岡さんは ML もしくはライトを使っているように感じます。感度や撫で感などで ML より柔らかいものを使用しているのですか、何かこだわりがあるのですか、聞きたいです。これはね、基本バラさないためが一番多いですかね。シーバスはまあ何よりバラやすい魚なんで、柔らかければ柔らかいほどバラさないです。だからライトアクションの竿っていうのはとてもバラしづらいし、次に ML だし、次に M、MH ってなっていきます。でそれから柔らかい竿の方が、軽いルアーから重いルアーまで比較的幅広い重さのルアーをまんべんなく平均値で遠くに飛ばせるかなと思います。なので、まあそういう点で、それを使うかなという感じですかね。で、結構ね、シーバスジャーニーって自分のライフワークにしてた12年やった番組で、全国どんなフィールドでもその一本でやるような感じになってたんで、まあその一本で汎用性求めていくと 10.3 フィットのミディアムライトみたいな感じでやってたし、まあ港湾部なんかだと 83ML で、まあ最近はもう L でもいいやって感じで L でやるようになってますね。はい。はい、そんな感じです。はい、続いての質問。これ前もありましたけど。ご視聴ありがとうございました。またこの後もまさちチャンネルよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。